飛んでいく。飛んでいきます。これをやっぱこの中でやった方がいいねってことだね。思わない？うん、そうだね。何もう撮ってんの？うん。これでもできるかどうかをやってみたかった。よ。こっちを影にして、ここで話が早いってもんだねこれ。そうですよ。どうですかね。でじゃじゃーん、寄付希望。あったかくない？どう？あったかい。ね。変化なさ。ちょっと話す。なんか
着火までやっちゃったね。お湯飲みます？おー、ホットティー。あったまる。ただのお湯だけどね。紅茶ならすぐできそうだね。もうね。はい。飲んじゃって。ありがとう。流木とかでもやっぱりできるもんなんだね。